陰キャ男子の兄とドライな妹。義妹生活。自信満々にクイズを間違えちゃった義妹。負けず嫌いな彼女はある可愛らしい行動をとる。綾瀬さん、何読んでるの？クイズ王からの挑戦、いわゆるクイズ本。へえ、クイズ好きなんだ。そういうわけじゃないけど勉強になるかなって。そうだ、浅村くん、この本から適当に問題を出してみて。私絶対間違えないから。いいよ。ジャンルは何がいい？何でもいいよ。じゃあスポーツからね。俺も少しは知ってるし。それでは問題です。ベースボールを野球と翻訳した人は誰でしょう？正岡子規。子規は画号にノボールってつけてたぐらい野球好きで有名。そうなんだ。そんなことをよく知ってるね。出したことないよ。それより正解を確認してみて。まあ念のためね。正解はどうしたの？正解は中馬叶えだって。嘘。ちょっと見せて。本当だ。子規が訳したのはポジションで、野球と訳したのは中馬叶え。そうだったんだ。いや、まあ何？間違うことぐらいあるよ。人間だものは。別にいいよ、慰めなくても。間違った知識を訂正できた。お得だと思わない？まあそうだね。それより次の問題を出して。まだやるの？当たり前でしょ。まだ1問だけなんだから。そっか。それじゃあ次の問題です。近代オリンピックの創始者は？クーベルタン男爵。正解。ではサッカーの王様の異名で知られる選手は？ペレ。正解。大リーグのカブスが優勝できなかったことを俗にヤギの呪い。あれから全問正解だ。綾瀬さんすごいな。けどお笑いタレントのモノマネで有名なコマネチ。裸足のアベベ。綾瀬さん、なんだかムキになっているような。人間機関車。ザトペック。他にスポーツの問題は？いや、この本に載ってるのは全部出したかな。そう。簡単すぎて思ってたほど勉強にならないね。普通に部屋で勉強した方が身になるかも。付き合ってくれてありがとね。一問間違ったのがそんなに悔しかったのか。まけ。ちなみにノボールを画号にしたのは子規の幼名の登るから来てて。まだこだわってる。義妹に趣味のプラモ作りを見られた後、彼女の取った嬉しい行動とは？このパーツをはめ込めばできた。ついに完成したぞ、空母アークロイヤル。はあ、この美しいフォルムはまさに中型空母の完成形だな。ねえ浅村くん。あとは甲板に艦載機を乗せて。浅村くん、もうすぐ夕飯だって。ソードフィッシュ雷撃機もしっかり並べて。いないの。ドア開けるよ。よっし、ビスマルク追撃戦の勇姿が時代を超えてここに再建。あれ、いたんだ。綾瀬さん。何してたの？それってプラモデル？しまった、ついに見つかった。うわ、いい年してプラモが趣味なんだ。こういうの好きな人ってすぐ早口になりそうだよね。浅村くん、なんかウケるって思われるだろうから今までひた隠しにしてきたのに。へえ、その船作ってたんだ。まあね、これは船っていうか空母。いや待て、興味ない人に知識をひけらかそうものなら。はあ？空母って戦艦のこと？違う。いや、そんな早口で違いを説明されても知らないし。浅村くん、
やっぱキモ。船の模型だよ。とても立派な。へえ、器用なんだね。趣味で作ってるからね。結構たくさん。それより夕ご飯だよ。みんな待ってるから。綾瀬さん興味なさそうだな。切り抜けられそうだ。でもこれでいいのかな。この機会に綾瀬さんに軍艦に興味を持ってもらえたら。大道級いいよね。いい。家でこんな会話もできるように。空母って言うんだこれ。綾瀬さんは興味ないかもだけど、厳密には船じゃなくてさ、アークロイヤルっていうイギリスの空母で1938年竣工、41年11月戦没。軍縮条約下の建造ながら傑作空母として名高い。1941年にはビスマルク追撃戦にも参加。あれ、巨大戦艦ビスマルクの舵を壊す大功を挙げ、整った機関配置は後継のイラストリアス級にも影響を。綾瀬さんが早口になってる。最後は潜水艦に撃沈されるも、そのあっけなさには未だに謎が。綾瀬さんもしかして軍艦好き？好きっていうか、興味はあったの、もともと。ほら、ソシャゲでも有名だし、どういう軍艦かなって。そうだったんだ。ちょっと意外で驚いたよ。私も浅村くんがプラモ作っててちょっと驚いた。それじゃあカウンティー級いいよね。いいよね。じゃなくて、ご飯冷めちゃうよ。今度綾瀬さんにも買ってあげようかな、プラモ。おまけ。10式戦車いい。パンツァーも守備範囲。兄を空き教室に引きずり込んだ義妹の真意は。綾瀬さんおはよう。今日は先に家出ちゃうね。ずいぶん早いんだね。日直の当番でさ。それじゃあ行ってきます。いってらっしゃい。あれ、そういえばここにあるお弁当って私の分はあるから。ちょっと待って、浅村くん、お弁当忘れて。もう行っちゃったか。やっぱり私が届けてあげないとだよね。浅村くんのお弁当持ってきたのはいいけど、どう届けてあげるべきか。もしこのまま普通に届けたりしたら。わざわざ届けてくれたの？ありがとう。彼女に弁当を届けてもらうのってこんな気分なのかななんて。それはまずい。絶対周りから誤解される。っていうか浅村くんだからこそ余計な一言言いそう。っていうか教室へ届けに行くからダメなのよ。階段の踊り場にでも呼び出してこっそり渡せば。ってちょっと待って、こっそり呼び出そうものなら。二人きりで？そんな。参ったな。でも綾瀬さんの気持ちしっかり受け止めるつもりだから、どうぞ。何がどうぞなのよ。立場どうなってるのよそれ。っていうか自分の妄想に自分で腹を立ててどうする。もう届けなくてもいいかな。お弁当を忘れた浅村くんが悪いんだし。でも腹減ったよ。気持ちいいよ。弁当さえあれば助かったのに。遭難者か。もうこうなったら最終手段。弁当を忘れてしまうとは今朝急いでたからな。仕方がない。購買で焼きそばパンでも買って。
ここって確か空き教室の。落ち着いて浅村くん。私よ。綾瀬さん、どうしたの？あなたに渡さないといけないものがあって。これお弁当、今朝忘れてたでしょ。お弁当、俺の。確かに忘れて困ってたんだ。お腹も減ってしんどかったし。でもなんでこんな強引に？しかも空き教室って。だってそれはどうでもいいでしょ。それより確かに渡したから、次からは気をつけてね。なんだか色々と気を使わせちゃったみたいだね。わざわざありがとう、綾瀬さん。すごく嬉しいよ。改めてお礼言われるほどじゃないと思うし、別にいいよ。お弁当を忘れられたら作った人も悲しむかなって、それだけ。じゃあ用事済んだからまた後でね。あんな風に笑ったりするんだ、浅村くんって。綾瀬さん、やっぱり優しいところあるよな。あとちょうどお腹も減ってたし、ここで早速食べちゃおっかな。桜伝部でなんか字が書いてある。どれどれ。あれ、これってまさか。見てくれてありがとう。チャンネル登録、Twitter のフォローをよろしくね。おまけ。ゆうた、私間違えてる。